はいどうもこんにちは。雨降ってきちゃいましたね。台風来てるんで、もうじき雨がこっちにも来ます。うわ降ってきたよ。雨雨降れ降れもっと降れ。降ってきたよ。やべ降ってきたよ。これアウトじゃね。絶対やばい。まだ雨は降ってないね。ここちょっと一降りしたみたいだけど風も出てきた。うわ雨降ってきた。雨降ってきた。やばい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 。でかいの一発取れればもうそれでいいんだけどな。やばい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 。降ってきた降ってきた。一発勝負。じゃあ行くぜ。失敗。根がかるからな。こ抜けた。うわ
ジでマジっすか。さっきのがでかいぐらいだ。国武まりでケベルが鳴らなくてでした。よいしょ。ここで気象に関する情報をお伝えします。東京地方ははい、というわけで今日は終わりです。小バス3匹、なかなか釣れませんね、大きいのが。とりあえず目指せ尺超え。よいしょ。まあそのうち釣れるでしょう、多分。ということで、どうもありがとうございました。帰ります。